田んぼの土手にたくさんタケノコが出てきました。これは取らないと邪魔になるので、これからタケノコ取りをします。まあまあだね。あ、柔らかい。あ、そのでっかいのも柔らかい。もう土だね。
火が弱かったです。重曹でアク抜きをするの。いつも何もしないんだけど、今日は重曹と塩を入れた。確かにその方が色が綺麗みたいに。うん、なんかそんな感じがする。
こんだけ入れてもまだもっとあってね、すごい黒い黒な濃い緑色なの。一生分。ああ、大変大変。お餅が間に合わないじゃん。見ててもこうやって広げて、いいから早く手洗って。手洗ってやって。今あと緑色のお餅作そうってなのよ。る。なんで緑色だけなの？よもぎ餅。なんで赤の餅とかないそうやっての？分けるの大変なのよ。お店じゃないから。メール届いた。ちょっと広げてまずね。カンナも手洗って。待って、この洗ってないの？洗ったよ、洗った。両面あんまりつけない方がいい。くっつか粉はつけないでできる。餅同士がさ。見ててこうやって粉落とすよね。こそしたられ持って両こ手で。うやって広げて、はいもう持っそしたらて。あんこをポンと入れて、でこれを伸ばしそしたら後ろこっちをこう伸ばして、こうやってつまんでここでねもうつまむとくっつくから、ここでさこれもっとこの辺先っぽだけこんなつくようにああって言ってそれじゃみんなつくからやんないそれでや粉つければなんか。でもねあんまりお餅につけちゃうとついたらつかないからギュッ粉いっぱいつくとつかなくなる。あ切るのは大変こうやって切るのはダメだちょっと待ってこうやってこうやってそうそうでこれでちょっとほら持ってあ、サチ、まずこうサチ、はいタオルって全部後から持ってきたやつ？こっからこっからこっからでしたよこれ終わったら置いといていいよもうタオルタオルみたいに包んで。食べていいよ。食べる取ってる今。でさ持って両手で持ってそう伸ばしてクッキングのやつをこう伸ばすやつないの？ないそんな風に伸ばさないのこれはねもうこうやってビヨーンって手で伸びるお母さん見てだから大きいって言ったじゃんだってあんこが見えないように大きくしてそうる。ねあんこ今度ちっちゃくすればいいねはいこれこっち側でやるちょっとこれ粉つきすぎ？そうだねそれもすごいな。あ、それはさっきのか。誰が食べるのそれ。明日お土産に持って帰るんだよこれもでかいんだ。なんかペタペタして。どうや、この綺麗色。おお、上手上手。職人技。いやー、贅沢だなこれ。バッキバキだ。またここ出ちゃったよ。どうしよもっとね周りをね薄く伸ばさないとダメなのよちょっと見してここをさ贅沢だな。薄くちょっと餃子の皮みたいに薄くしといてう。ね、さっちゃん。お父さんこれ。ありがとう。ちょっとこれ粉つけてる。粉つけた。それいいやそれあれパタパタしないでください部屋だからお化粧みたいこうパタパタしたら粉が飛んじゃうよね。こっちよねちょっとでもちょっとこっち側がいい粉が好周りを少し伸ばしてからな。すごいな。気持ちいいでしょなんかお餅ってあったかい。あったかくてさなんかすべすべでお餅の皮気持ちいいねがあったかい。まだ出来たてだもん
のね、分かった。ゆうすけはこれこのあんこが見えないようにでっかくしてるんだよ。もうちょっと平たくした方がいいの。潰していい、うん、あんまりまん丸はかっこ悪いじゃん。うん、こんな感じでいいか。ちょっとそれで縁を薄く伸ばして。一回丸を作ればいいんだよ。一回丸を作ってそれでちょっと潰す感じ。で真ん中を本当はへこます感じで、そこにあんこがポンと入っていただきます。ああ。であんこの量がどうかな。で周りから自分で作ったやつ全部のさとこから持ってこないと。これはうん。お山。おやま。はい、お父さん。はい、お父さん。だからなしがこれこのなしいっぱいある。これもう一まあ個ぐらいしか丸くしとけばいいか。この方がいいか。おじいちゃんおばあちゃんお土産に持って帰る。大きなおじいちゃんが。あんこが少ないなって。周りが厚いから。すっかり甘党になっちゃったかそうら。だよね。あ、そう。あんこがいっぱいのがないと。何食べてもさ、重さ控えめだなって。いや、結構甘いよ。こんなんこ美味しい。これは甘さ控えめだと思うよ。甘さ控えめだわ、これ。いや、これ結構甘いでしょ、もう。見てできたよいつも。そんなやねつです。味覚がもうだからちゃんと比べても。うん、どうや。きれいきれい。何これ丸い。それ作っあれなし、あんこなしだからこっち置いといて。わかんないおじいちゃんもすごい強烈な最後甘党。じゃあやっぱり煮たんだね。そこは途中から甘いもんなんてとんでもねえっていう言ってたのにね。ペタペタ。あ、ねえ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 。これでさ、あるとさ、ないとでさ、ロシアンルーレット。そうそう、外れるとあんこない。でも大体大きさでわからなくない？ぐちゃぐちゃになっちゃった。それ自分で食べるの。それで乾いちゃうとさ、ちょっと大変なのよ。ああ、食べていいけど、ご飯は？ご飯食べれる。食べてもいい。でもお父さんってさ、ご飯食べないで食べていい？うん、お父さんはごお父さん飯も食べれる。違う、そっちのお父さんじゃない。食べれるかうちのお父さんだよ。あ、そのお父さん。ら。お父さんも食べる。と思って場所がなくなってきて。ちゃんと綺麗にちゃんと並べよご飯食べられるからこれ食べていい？うん、食べてみめちて。ゃくちゃペタくなってる。うわ、なんかもうちょっと粉をつければいいんだけど、手にくっつくときはね。こんぐらい粉をつけて。じゃあさ、もうこれあんこ入れないから、ただこうやってさ、ちょっと待って、粉がこっちにこうやっあるから。てくるくるくるってごめん、ちょっと粉の下がこっちにいて。中に端っこを入れていくと、ほら、てるてる坊主になりますこれは？か。それはあんこ入ってんの？作った人がすごい業者さんみたい、こういうのに入ると。そう。和菓子屋じゃん。あゆちゃんどう？美味しい、よかったね。餅箱。